こんにちは、大輔です。本日は国際線フライトがじわじわ再開しているというお話をしてまいります。ラインナップはこちらです。1、観光客受け入れの準備としてのビジネス便。2、隔離免除のハワイ便の動向チェック。3、日本入国数は本当に増えているのかというお話をしてまいります。本チャンネルでは世界各国への渡航緩和の最新情報をお届けしてまいります。コロナ明けの海外行き待ちで望んでいる方、チャンネル登録をして一緒にニューノーマルトラベラーになりましょう。それでは1から参ります。観光客受け入れの準備としてのビジネス便ですけども、国際線じわり再開ということで11月6日の日経新聞が報じた記事を皆さんに共有したいと思います。要点をお伝えしていきましょう。福岡空港発着の国際線が少しずつ再開し始めているということで、これまでもですね、少しずつ国際線というのは増便されていたんですけども、成田羽田が中心だったというわけで、地方空港、特にね、関空とかね、福岡便が増えるっていうのは我々にとってはね、ウェルカムな情報だと思うわけなんですよ。で、こう続きます。5日にはシンガポール便が7ヶ月半ぶりに運航したということですね。それでも当面は週1往復の運航ということで、これはですね、需要喚起ですとかプロモーション目的の先行投資の意味合いが強いというふうに報じられていました。そしてですね、10月の中旬には福岡とインチョンの間ですね、ソウルのインチョンの間で臨時便が再開した。このアシアナはですね、11月についても23日の旅客便が決まっているということなんです。あくまでも臨時便という扱いではあるものの、定期便再開へのね、好材料であることは間違いないかと思います。実はですね、福岡空港からマニラ行きの便もね、段階的に回復しているんですよ。これはですね、フィリピン航空から出ているフライトのことでして、7月に再開をして10月にはですね、なんと週3往復までに増やしているということなんですね。これ Google フライトで見てみたんですよ。そしたらね、確かに日曜日、水曜日、金曜日のね、週3便で飛んでおりました。福岡発マニラ行きの直行便が安いものでもね、16万円台なので、これね、価格は結構厳しめなんですけども、福岡からの定期便が出ているということはこの記事で僕も初めて知りました。このことについては九州運輸局の局長のですね、岩崎さんという方もコメントを出されてましたね。ビジネス客が少しずつ増えることで観光客受け入れ体制の構築にもつながるということなので、これはね、本当にそう思いますよね。こういう感じで成田羽田だけではなくて、福岡空港も少しずつ回復し始めているというわけですから、関空とかね、新千歳とか、あと中部空港とかもね、おそらくこれに続いてまずは臨時便をね、出して、そこからですね、定期便をこう増やしていくというような動きっていうのは期待をしていきたいわけです。ちなみにですね、こちらのニュースについては福岡空港の動向をウォッチされている視聴者さんのキキさんからね、教えていただいてチェックすることができました。キキさん、情報いただきましてありがとうございます。福岡はですね、韓国をはじめとしてアジア圏に飛び立つ便って結構多かったので、うまくね、回復していってほしいなと思うわけです。それでは次参りましょう。2、隔離免除のハワイ便の動向チェックということで、これまでは出ては消え、出ては消えということでね、3度目の正直でハワイが14日間隔離免除、条件付きでようやくスタートになりました。このルールが適用され始めたのが11月6日からでしたので、結果がね、どうなっていったのか、これをチェックしていきたいと思います。すでに報道に上がっていきますので、こちらはですね、ハワイアンタウンズの記事を見ていきましょう。予定通りですね、11月6日の ANA のフライトでこの隔離免除を前提とした旅行客がハワイ入りしたようなんですね。乗客はね、トータルで64名
いらっしゃったということでね、すべての方が陰性証明書を持っていたのかどうかってのは分かりませんけども、まあ、このうちのね、ある一定数の割合の方が、いよいよスタートを切ったということになるんじゃないでしょうか。ANA が再開している羽田とホノルルを結ぶフライトはですね、当面は月2往復の定期旅客便という形を取るようです。11月のホノルル行きは6日とね、20日の2回チャンスがあるわけですね。12月と1月に関してもそれぞれ2日ずつ予定されているようなんです。帰りの便も月あたり2日ずつということです。ちょっとね、便数が少ないので、ANA をね、利用して渡航するという場合だと、まあ、柔軟な渡航というのはまだまだ難しそうな雰囲気ではありますけども、まあ、そういう事情もあってかですね、日本からの直行便の到着数も出てはいるんですけども、11月6日の時点で、いきなり爆増しているようなことはなさそうです。数字上はですね、どちらかというと落ち着いていますよね。8月は4便あって、合計580名。ありましたと。9月が2便で、合計193名。10月が8便にですね、ここは増えたんですね。8便、10月8便に増えて、合計504名。11月が今のところまだね、64名のみということですので、今後の動向を見ていきたいなと思うわけです。まだですね、検査費用も高止まりしているということで、やっぱりね、いきなり旅行客が爆増するっていう動きは、まあ、今のところだとないように見えてます。ちなみにこちらの動画でハワイ州政府が認める PCR 検査の条件ですとか、医療機関の場所、そして費用について徹底解説をしております。海外渡航用の PCR 検査というのはね、自費になりますので、医療機関のね、価格の差が大きかったり、場所によっては倍近くね、価格が違ったりしてますので、最安値がどこなのかについても詳しく、こちらの動画で解説をさせていただきました。ぜひご覧になってみてください。今紹介したハワイの待機免除プログラムというのは、旅行需要の回復のきっかけとしても期待されているわけなんですよね。今後も渡航者数についてはウォッチをしていきたいなと思っております。ということで、ビジネス渡航が段階的に回復してきた7月、8月、9月、10月ということでしたけども、実際の渡航者の数っていうのがどういうふうに変化をしてきたんでしょうか。なかなか数字でチェックする機会がね、ないと思うので、こちらの疑問にお答えしていきたいと思います。最後の話題、丸三。日本入国数は本当に増えているのかというお話ですけども、まず結論からいきたいと思います。着実に増えております。そして年末に向けてもものすごいスピードで増えていくことが想定されると僕はね、思っています。なんでそういう想定ができるのか、数字を用いて皆さんに報告していきたいと思います。入国者数については日本政府観光局ですとか JTB 総合研究所が出していたりするんですけども、観光客だけを抽出していたりだとか、なんでビジネス渡航を含まないってことですよね。あとは推定値が混ざっていたりね、数値が少しずつ違うので、ここではね、法務省が出している速報値をそのまま利用させてもらって僕なりに計算をしてみました。法務省の出入国管理統計表の速報値を利用して基本的な数値を把握していきましょう。2020年9月の1ヶ月あたりの合計の外国人入国者数、こちらがね、9月時点で約1万8000人でした。これがですね、10月丸1ヶ月の合計の外国人入国者数、これがどうなったかというと約4万8000人となっているということですね。実はまだ同じページの中に速報値がね、10月分出てなかったので、同じくね、法務省ではあるんですけど、別の指標を使わせてもらいました。ここでは上陸許可数が個別に1週間ごとのね、速報値として見れてましたので、そこから合算した僕なりの推定値として、この4万8000人ということを出してみました。一気にね、倍増しているという形になりますよね。これはですね、9月から始まった在留資格保有者の入国が再開されたりですとか、あとはね、10月に全世界からのビジネス渡航を中心とした入国緩和が実施されてますので、その影響でですね、着実に増えてる、こんな数字だというふうに理解をしています。とりあえず1ヶ月で倍増していそうだということは分かったんですけどね。それではこの値がどれだけまだまだ少なくて、今後そしてね、どれぐらいの数までこう増えてくれたら、観光目的のビザの発給ができていくのかっていうので、僕の考えをお伝えしてみたいと思います。ポイントはね、2つあるんですよ。1つ目が1日あたりの検査キャパシティとの兼ね合いですね。
もう一つが渡航者全体から見た時の観光目的の方の割合なんですね。それぞれ深掘りをしていきましょう。1日あたりの入国キャパシティなんですけども、日本政府が前提となる数字っていうのを発表してくれているんですよ。こちらの記事です。空港でのコロナ検査1日2万件に倍増へ、厚労省ということで、10月3日の記事でしたね。こちら主に入国者に対する検査キャパシティの話でした。10月頭の時点で成田、羽田、関西空港ね、この各空港の合計が1日あたり1万件程度というふうに言われていましたので、それをね倍に増やしていこうという日本政府の表明だったわけなんですね。で、この先ほどのですね、10月の外国人入国者数4万8000人の話に戻していきたいと思うんですが、これをですね、1日あたりの数字に直したいので30で割ってみます。そうすると1日あたりの平均の入国者数が出るんですが、1600名になりました。全くね、1万人にまだまだ達していないので、検査キャパシティとしては余裕があるというふうに見ることができるんだと思います。実際にはここに日本人帰国者の数が足し合わされるということなので、まあ、ざっくりね、倍程度になるんだと考えても、まあ、それでも3000名とか4000名ですから、全然ね、1万のキャパシティに対しては余裕があるというふうに見えますよね。そしてキャパシティを倍の2万にするということは、おそらくね、年内の目標のことでしょうから、逆算をしますと、外国人入国者数っていうのを近々ですね、1ヶ月あたり15万人ぐらいまで増やす想定を持ってるんじゃないかなと思われますね。そうなると、日本人帰国者と合わせて、1日あたりの検査数が1万を超えてくるボーダーラインのね、そのあたりだと考えられるからです。そのためにはですね、毎月この入国者数っていうのを倍増させていく必要があるわけでして、例えばですね、11月が10万人、12月が15万人、そして来年1月が20万人という具合にですね、例えば5万人ずつ増えていく、そんなねイメージを僕は持っています。それで、来年の2月はさらにそのね増加スピードが増えて、10万人ずつ増えるみたいな感じですね。2月が30万人、3月が40万人の外国人入国者が生じてくると、そんなイメージを持っています。これグラフにしてみましょう。こんな感じです。1月は例年と同じ数でしたので、いわゆるね、これはコロナ前の数字が反映されている状態ですよね。で、まずはここから来春に向けて回復をさせていきたいっていうのが、まあ、今のこの検査キャパシティを2万件にね増やしていこうというふうに取り組んでいる日本政府のスピード感なんじゃないかと予測ができるわけです。それではもう一つの観点、渡航者全体の観光目的の割合を見ていきましょう。これはもともとですね、外国人入国者のうち9割弱が観光客でしたので、観光目的以外での入国っていうと、それ以外のね1割強の方々ということになります。いわゆるビジネス渡航でしたり、留学とかね、または永住権を持たれている方、もしくは配偶者ビザなどで入国をする方っていうのが1割強のね、人数にすると30万人程度がいらっしゃると。で、それ以外の230万人程度になるのかな、それらが大半が観光客というのが以前の姿ですよね。ここに線を引いてみましょうか。30万人のねライン、もうお分かりですよね。観光客以外の渡航ニーズが突然ね以前の水準まで戻ると、30万人に一気に戻るとは考えづらいので、ある程度緩和をしていったとしても、少しずつですね、このね30万人に向けて数が回復してくるとはいえ、例えば以前の水準の半分とかでね、まずは頭打ちすることが考えられるわけなんですよ。となると、それ以降は観光客を受け入れるキャパシティが出てくるという計算に、なるんじゃないでしょうかということですね。これはあくまでも僕がね想定した外国人入国者数の回復グラフ、ですけども、検査キャパシティがで2万件確保が本当にできればですね、来年4月かもしくはそれよりも手前の段階で観光客を、まあ、少しずつ段階的に入れていく、そのための余裕が出てくるという理解になろうかと思うわけです。もちろんですね、日本人帰国者の割合が多くなってバランスがね崩れてしまうとか、そもそもの陽性者が増えて第3波第4波とかとね、いう中で水際対策をもう一度強化しないといけないと、かね、そういう例外っていうのはまあありはするんですけども、僕がですね、仮に日本政府の中で入国管理庁でね、その管理監督をしていたとしたらですね、来年の2月あたりから4月あたりのどこかでね、観光客の段階的受け入れっていうのが、まあ、十分視野に入るような数字に感じました。ということで、本日は国際線フライトがじわじわ再開してくる、そして今後も入国受け入れのキャパシティっていうのはね確保されていって、観光客向けの扉が開くでしょうというね期待を込めたお話をさせていただきました。本日は以上です。
それではまた次回の動画でお会いしましょう。大輔でした。